渡辺さんは時々大阪弁を使いますね。大阪に住んでいたんですか宿題はもうやったんですか日本語を勉強してるんですかお腹が空いたんですかお腹が痛いんですか気分が悪いんですか眠いんですか財布をなくしたんですか結婚したんですか 今なんですか